どうも、虹色ライダーでございます。虹色音声始まりました。ひっそりと今回は僕が記録したカウントダウン TV のデータをもとに喋りたいと思います。前にですね、ゲスト群青豊さんと一緒に喋ったカウントダウン TV の回があるんですけど、恋人にしたいアーティストを2人で、ああでもないこうでもないとこうランキングを見ながら語りました。あれはですね、95年から2000年のランキングをこう順番に見ていったって感じなんですけど、僕見落としていて、1994年も書いてたんですよ。これ後で気づいて、ああと思って。だから今回一人でそれを喋りたいと思います。1994年の11月の、あなたが恋人にしたいアーティストっていうランキングがあって、まずは男性から見ていきたいと思います。10位、小室哲哉。もうここでもすでに来てたね。9位、宮沢和志でいいのかな、ちょっと読み方すいません。ザ・ブームのボーカルですね。入ってたんですよ、宮沢さん。で、8位、岡田浩暉、To Be Continued。彼も入ってたんですよ。喋りたかった、群青さんと。なんていうか、まあ多分知らないって言うかもしれないね。7位、森友、嵐、T ボラン。ね。森友さん人気でしたよね。7位ですよ。そして6位、上杉翔、ワンズ。今、ワンズ復活しましたけどね。もう、上杉さんはいないですけど、とっくに。ボーカルが変わって。5位、アクセス。高見博之。まあ、アクセスの、この高見さん、あれだよね。一時期バラエティなんか出て、ちょっとブームっぽくなってたよね。俺全然見てないから、あれだけど。今はもう多分もう出てないのかな。アクセスがバラエティに出るなんてっていう感覚なんだけどね。なんか、ちゃんと見たら、まあ YouTube とか見れるか。面白いんだろうなと思って。気になりますか。4位、奥田民生。4位です。そして3位が、B’z 稲葉浩志。2位が福山雅治。強いね、福山さん。そして1位、桜井和寿、ミスター・チルドレン。やっぱりね、まあ、この時、トゥモロー・ネバー・ノーズ出てる時だからね。もう、誰も勝てない時ですよ。で、そのまま女性編いきます。10位、渡瀬真希、リンドバーグのボーカルね。で、9位が TRF、ユキ。8位、水木ありさ。女優だけども、歌も歌うという感じで。で、7位、宇徳恵子。ね、この人、好きだったな。好きだったなっていうか、今も別に嫌いとかじゃないけど、綺麗だなって、この頃から、小学生の頃から思ってた。あんまこう、あんまっていうか、ほぼ、僕が見てた時はテレビ出てなかった。なんか、昔は、その、宇徳恵子がソロミュージシャンになる前、なんだっけ？忘れた。ミケ？ 忘れたけど、なんかに所属してたんだよね。その時は出てたっぽいんだけど、で、その後、だいぶ、立ってから、なんか、BB クイーンズだっけ？と一緒になんか、踊るポンポコリン歌ったの一回テレビ見たことあるんだよな。宇徳恵子じゃんと思って。全然変わってなかった。B’z の稲葉さんのね、元奥さんですけど。綺麗な方です。で、6位、内田有紀。CD を出してた時代。で、5位、篠原涼子。愛しさと切なさが嬉しさ時。4位、久保瑠璃子。4位ですよ。94年だと久保瑠璃子4位。素晴らしい。嬉しさもね、それなりに。3位、森高千里。まあ、綺麗だからね。95年とか96年も確か入ってたはず、森高千里ね。不動の、まあ、上位をキープということで。で、2位、大黒摩季。ミステリアスだよね。大黒摩季は全然テレビに出なかった。逆にそれがランキングをね、こう、上位にさせたんじゃないかっていう。バンバン歌出してたと思うんですよ、大黒摩季。この頃。この時、永遠の夢に向かって、だよね。で、その前が夏が来るとか、もうヒットヒットですよ。本当に。2位、そして1位が坂井泉水、ザード、剛っていう感じですね。いや、ザードはこの時もう女性アーティストで多分もうぶっちぎりだったんじゃないかな。ザード、大黒摩季。めちゃくちゃ嬉しそうもんね。っていう感じですね。94年の恋人にしたいアーティスト。忘れてたんで、今回付け加えました。
日露音声この辺で終わりたいと思います。さよなら。